シプール読者の皆さん、こんにちは。 BE:FIRST のシュントとリュウヘイです。この動画では僕たち2人がこのボックスから順番に引いていって質問に答えていこうと思います。それでは行ってみましょう。 Let's go。 何言われてるか分かんないですね。何も言われてないです。はい、じゃあとりあえず、はい、1個目ドン。本日の撮影はいかがでしたか？感想お願いします。感想だった。感想でした。一発目、はい、なんか車の中でのこうちょっとあの撮影とかもあってすごく珍しい機会だったから楽しかったし、なんかライティングもすごいこう赤と緑の感じがなんかかっこよかったよね、うん、ダークな雰囲気でしてすごいあのかっこよかったです。楽しかったですね、はい、あと何よりこの俺はその龍平と2人だけでこうなんだろうやるの初めて。そうね、初めてなんだよ。だからそこのなんか新鮮さ、現場にメンバーがいない新鮮さみたいなのはありましたね。新鮮だった、うん、楽しかったです。はい、いきます。ありがとうございます。じゃん、イラストチャレンジ。え？イラストチャレンジです。お題について交互にイラストを描き、それが何なのかお互いに当ててください。なんか当たり引いた感すごいね、それ。これ、いや難しいな。難しいんかい。いやけど形が特徴的だからわかるわ。はい、こんなんこんなん。いや、わかるでしょ。え、待って、なんわかんない。え、下手。いや、あ、わかるでしょ、わかるでしょ、これ。いや、わかるよ、ラクダでしょ。そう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 、正解正解。もういや、マジやめてって思ってだからさ、無言でなんかあの俺ひどいわ。え、ちょっともうちょっと練習してきた方がいいんじゃない。いや、俺動物描けないんだよね。動物以外なら描けるってこと。動物以外なら描けるんだよね、うん、いや、成功成功。そう、 OK OK。 はい、はい、成功で、はい、よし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 。はい、いい、はい。え、これ上手くない？わかるっしょ。もうこれだけでわかるんだけど、俺。おお、わかりやすい。わかりやすくない？すごい。端的で。いいね。どうすか？いや、わかったよ。わかるっしょ。うん、ペンギンでしょ？正解です。おお。イエーイ。すげえ。やっぱ俺の方が絵上手いわ。これはね、なんか納得いったわ。はい、ということで。はい、ということで。カード引いていきますよ。はい。相手が自分に直してほしいと思っているところはどんなところだと思いますか？お互いに当ててみてください。お互いに？なんだろうな。あ、わかった、はい、はい。謎行動を突然するところだと思う。あ、いや、謎行動でもメンバーの中ではしない方じゃない？あ、本当？うん、大丈夫だった。大丈夫。 OK。 チュンとなんだ。あからさまに面白くないゲームを進めてくる。ああそうそうだね、確かに。あるでしょ。うん、直してほしい、ね、直してほしいでしょ。いや、まあ、合ってるなかったけど、はい、考えにはなかったけど。でしょ、そう、面白くないゲームに誘うの好きなんだよね。そうなんだよね。なんかシュントはすごい誰がハマるんだこのゲームっていうのを大体進めてくるんですけど、なんかなぜか流行っちゃう。なんか大体最初に、まあ、ソータ君に開発進めて僕が見つけてきて進めて。ソータ君もおかしいんですよ。もうやだってって言いながらもう入れてるんですよ。なんかいいんですよね。そう、カップルみたいなことしてて、そうで、なんかそしたら気づいたら全員やってるみたいな感じの現象が起こるんですけど、ちゃんと面白いゲーム進めてきてほしいはずなので。面白くないゲームを面白そうに進めてくるから、そこがまあみんなでやれば面白いんですよ、やっぱりね。なるほどね。以上です。じゃあ、シュンと逆にさ、なしてほしいと思ったってことない？龍平に？うん。ご飯のゴミを食べたら捨てることかな。食べて、そのままにして後で捨てるじゃん。うんうん。じゃなくて、食べて終わったら捨ててから行けよって。ああ、なるほどね。はい。確かにそこ。めっちゃ真面目な指摘されてる。なんか怒られてるな俺。よし、で、10年後の自分にエールを送るとしたら何と伝えますか？おお、なるほどね。10
10年後の自分、10年後の自分って結構もうアーティストとしてはこれもうだいぶ歴が長くなってる。30手前、俺25か6。なんかもうさ、やれることなくなって、なんか暇してそうだよね。頑張れよ、頑張って頑張ってねとしか言いようがないよね。どういうところ頑張ってほしいの？やっぱ俺はシュントが、いや、楽しく過ごしてたらそれでいい。ああ、なるほどね。そう、確かに。以上。はい、どうぞ。俺はそうだな、10年後か。すごいなんか体力的にも一番頑張る時期だと思うから、そのまま踏ん張り続ける時だと思うから頑張ってほしいですね。なんかずっと力入れていてほしいっていうわけでもないんですけど、でもなんかもっと踏ん張れるっていうところをなんか出していくとすごいいいのかなって思います。頑張れ25年。初対面の時の相手の第一印象を一言ずつ同時に教えてください。同時だ。いや、なんかシュントと俺に関して初対面何年前だって話になってくる。 6年前とかだ。7年前。やば、7年前です。いや、でもさっきの10年経ってないんだよな。長っ。はい、分かった、うん、俺いけるよ。せーの、先輩。なんかあんまいい言葉聞こえてこなかったな。え、あれ、なんか今えディスられた。えディスられた。え、ディスってない、ディスってない。え、今立ってあげようか。え、いい。いや、今の話じゃない。第一印象の話してるんでしょ。なるほどね。そう。はいはい。なんでなんでなんでちっちゃかったから。あ、まあ確かにちっちゃかったけど、もう俺のこんぐらいしかなかったよ、多分。まあ確かにね。まあけどさ、小2か3にしたらでかくなかった。いや、落ちるちゃんだよ。けど小学2年生よ、あの時。うん、それ小6より圧倒的にちっちゃくない？そう、だからチビ。チビです。はい、チビ。はい、じゃあ僕は先輩ね。なんか当時僕がその組んでたそのユニットの時に会ったんですけど、うん、経験が上な先輩みたいな感じ。やってる歴は絶対シュントの方がさ長かった。通ってる歴が。そう、うん、だからその時の自分にとってはすごいなんかめっちゃ先輩に見えた。その年齢の1個差って結構、1個でも違うと結構先輩感強まるもんね。はい、そんな感じ。ラストいきます。次、ラストちゃんと選んでね。じゃん。挑戦してみたいファッションはありますか？おお、はぁ、いいね、最後。いや、でもその私服が結構地味な色が多いじゃん、俺。あ、まあ黒系とか。そう、落ち着いてる色が多いから、はい、派手めな色というか、わかる？その色を取り入れたそのカラフルファッションみたいな。カラフルまではいかないけど、その似合う程度にそのいろんな色を使って遊んでる感じのファッションやってみたいですね。はい、リュウジは。リュウジじゃないよ。リュウジは。リュウジやめて。はい、はい、リュウドスケ。リュウドスケでもない、はい、よく間違えられるね。リュウヘイ。リュウヘイだ、はい、そうだね。うん、まあでも結構ストリートのファッションやらないんで。あ、確かに。そっち系なんかこう確かに、ね、ダボっとゆるっとしてる感じのやつは見てみたいですね。なんか結構割とかしこまってるのが多いからね。なんか衣装でも割と俺スーツとタイトだもんね。とかもタイトだし、あの毎回ギリ履けそうなものを出されるから、なんかリュウヘイこれいけるみたいな感じで、やっぱ他のメンバーとかワイドパンツ履いてるから、結構あの履いた後すぐなんか、あ、これめっちゃいい、あ、踊りやすいみたいな感じなんですけど、僕だけ一回その足が股が破れないかの審査が入るんで。確かに。そこはなんか長い、ね、一番長いね、ヒッティングが。そう、うん、だからそういうストリート系のファッションはしたことがないし、うん、けど好きなんだよね。好きっちゃ好きだから、うん、なんか興味はこんな感じです。10月21日発売のシュプール、12月号に僕たち BE:FIRST のシュントとリュウヘイが初登場します。はい、黒をテーマにした、ファッションを撮影したので、ぜひご覧ください。インタビューもぜひ読んでくださいね。それでは
バイバーイ、見てねー。